おはこんばんにちは。ゆっくり霊夢です。マリサだぜ。今回は個人的に気になるゲーム業界ニュースをまとめてみていこう。いろいろ情報ありそうやな。注目の対策からちょっと気になる作品のお話までいろいろと見ていくとしよう。2月にしては全国的に暖かいのはありがたいけど、そうなると今度は花粉が気になってくるのよね。ゲームプレイも楽しいタイミングだから、健康面も注意したいところだな。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずはファイナルファンタジー7リバースのお話からいこう。おそらく2月7日に配信となった体験版効果と発売も近づいてきたこともあり、現在の Amazon ランキングでは PS5 本体とともに1-2。スクエニにはやいのかいの言っているけど、大いに盛り上がってほしいとは思っている。スクエニがどう想定しているのかはわからないけど、昨年発売のファイナルファンタジー16以上の売り上げではあってほしいんだけど、同じファイナルファンタジー作品としてエアガオーでも比較はされるだろうな。原作リメイクとの比較もどうしてもされるところだな。一応確認しておくが、ファイナルファンタジー7リメイクは初週パッケージ売り上げは702,853本。すでに円熟期に入っていた PS4 本体の売り上げも牽引するほどのキラータイトルとなった。2020年4月のお話か。このリメイクプロジェクトが一般向けに発表されたのは、2015年の E3。前作リメイクも発表から5年ほどかかっているのか。発表当時は外部の協力会社を複数回していたことで、相互の開発過程におけるコミュニケーションが煩雑になり、業務の流れが滞っていたようだが、2017年には外部の開発会社と協力してゲーム開発する体制から、社内中心の開発体制に方針を転換したことで、開発スピードが早まったようだな。言いたかないがスクエには毎回似たような問題点が出るな。リメイク作品として分作でストーリーとしては序盤の山場までとなったが、リメイク作品でストーリー序盤までで1本の作品にするとか、まあ、後にも先にもファイナルファンタジー7だけでしょうね。高いクオリティと元々の往年のファイナルファンタジー7ファンを意識したこともあり大ヒット。まあ、私もその一人だな。発売から3日で世界販売本数350万本突破しており、日本国内でも100万本以上を売り上げた。そこまで昔のお話じゃねえから覚えているとはいえ、こんな感じで改めて出されると時代の流れを感じるな。以前にも確認したけど、2020年といえば感染症による巣ごもり需要で、ゲーム業界全体が特需だったというのもファイナルファンタジー7リメイクでは好影響だったと思う。伝わらんかったとは思うけど、あの時に、得意霊前、失意大前、の言葉は送りたかったな。今回いちいちお伝えせんにしても、この追い風をスクエニがその後十分に活かせなかったことは、客観的に見ても明らか。セブンリメイクとまでいかんでも、リバースは作品が評価されながら盛り上がってほしいとは思うけどね。ファイナルファンタジーらしい大々的なプロモーションはすでに始まっている。今はそのらしさはちょっと嫌な予感するぞ。発売直前企画の第1弾として、2月18日より JR 山手線の車両内をセブンキャラがジャック。一部車両のキャラクターラッピングも実施される。相当なスケールね。マジでいくら広告費かかるんだよ。生まれ変わるために、をコンセプトにしたグラフィックで、往年のファンへのアピールというところだろう。そして、第2弾は2月22日より、7夜連続で、ファイナルファンタジー7リバース発売カウントダウンテレビ CM が放映となる。テレビのみならず JR 東日本を中心に屋外広告放映媒体でも大々的に放映される予定だ。ちょっと気になることもまだまだあるぞ。第3弾として、2月26日より渋谷某所にて、炎に包まれたセフィロスの屋外広告を実施予定。炎上するニブルヘイムに佇むセフィロスという、セブンリバースにおける序盤の最大の見せ場をアピールすることとなる。CM は確認するとして、山手線の広告ジャックは見た人いればコメントいただけると幸いです。ただなぁ。内容は多分見直していると思うけど、ファイナルファンタジー15と同じことをやるということか。あれよりははるかにゲーム広告として成立しているぞ。あれは発売当初のバグもあってマジで古代広告だったし、気持ち悪かったからな。私はマーケティングの専門家でもないから偉そうなこと言えないけどさ。セブンリメイク並みのキラータイトルっぷりにはさすがにリバースはならないと思っている。多少 PS5 本体の売り上げにも貢献はするでしょうけど、
2020年当時の PS4 の価格と比べれば、単純に倍以上となっている。ずっと前からスタンバっている私のような PS5 ユーザーではなく、PS5 を持っていないユーザーが今回の大々的な広告展開でどれほど心が動くかね。こればっかりは蓋を開けてみないとわからん。まあ、霊夢が心配する通り PS5 の日本での盛り上がりを考慮すれば、少なくとも同じ規模で広告展開したファイナルファンタジー15や前作リメイクほどの勢いは確実にない。老婆心ながらアドバイスするなら、こういう集中的な広告展開より、もうちょい規模小さめに細々と長めにゲーマーにアピールした方がいいと思うけどな。ちょっとプロモーションのやり方が古いですよ。まあ、わからんでもないが行く末は見守るとしよう。2月21日に予定されている体験版アップデートを今は全力待機しております。こっちは霊夢的には全力待機ではないだろうが、また任天堂新ハードのお話が記事になっとる。またかよ。なんかこのライターさん、今年に入ってからずっと記事出しているけど、この件については海外メディアの報道をコピペしているだけやぞ。独自取材は愚か。主観的な意見や推測も乏しいし、ヤフー記事ながらコメント欄もないので批判にもさらされずで。言いたかないが、ぶっちゃけ私ら未満の存在やぞ。まあ、以前にも言ったけどこの話題 PV が稼げるんだろうな。この記事の引用元となるのは海外メディアの VGC とユーロゲーマーになるんだけど、噂話の発売説から派生しての延期説となっているので、客観的に信憑性は薄い。仮に当たったとしても雨乞いの儀式みたいなもんです。先日の Xbox の発表前からの海外メディアのリークはかなりあったし、そのリーク情報をコピペした上で間違った発信したファミ通様、リークしまくりの海外メディアも気になるけど、ファミ通に限ったお話じゃないが日本のゲームメディアの取材力のヤバさは、今に始まった話じゃないけど、今年に入ってからより悪化している感じだな。なんか今年もっと大きめのやらかしがありそうね。そんなもんない方がいいんだけどな。我々も発信する立場として情報の取り扱いには注意していこう。あいあいさあ。ちょっと重いお話が続いたので、今度は霊夢が気になっているであろう新作のお話。なになに？ UFO ロボグレンダイザーのゲーム作品となる。UFO ロボグレンダイザーたとえ我が命尽きるともの日本語音声によるゲームプレイ映像が初公開となっている。おお、これ地味に期待していたのよね。昨年の東京ゲームショーで出展されていたけど、大人気でお試しできんかった。日本語音声でのプレイ動画はスーパーロボット好きとしては燃える。主人公デューク、フリード役は星野雄介氏が務める。スパロボでは山寺宏一氏が担当されていた記憶あるけど、このキャスト変更は個人的には違和感ない。グレンダイザーはマジンガーシリーズの3作目となるが、過去にフランスではアニメが驚異の視聴率 100% を取るほどの人気コンテンツ。劇ガンガー状態やな。実際には番組選挙率が 100% で実際の視聴率は 70% 程度だったようだが、それでもお化けコンテンツやな。ヨーロッパや中東を中心に海外でも非常に人気が高い作品なので、今作もワールドワイドにヒットするかもしれん。久しぶりのマジンガーゲーム新作、これは多分発売日に買います。発売日は4月18日。対応プラットフォームは PS5、4 となる。スイッチでの発売はなしか。PC でも展開した方が盛り上がりそうだけど、そこもどう影響してくるかだな。こちらも霊夢の興味にぶっ刺さりであろう新作で、一撃必殺な剣撃格闘ゲーム、ダイバイザブレード。ちょっと過激な表現もあるのでトレーラーは一部カットしているが、体力ゲージなしの一撃必殺の剣撃といえば武士道ブレードに通ずるな。本作は武士道ブレードやサムライドー、ダークソウルから影響を受けた作品だな。5月17日に PC で発売され、10月には PS、Xbox でも発売予定となっているな。お、Steam には体験版あるやん。まだ体験版はチュートリアルで基本操作を確認できる程度でまだ日本語にも対応しとらんが。インディーゲーム的な荒さはあるけど、武士道ブレードチックなサムライパンクな感じはある。価格次第では全然購入を検討したいわね。気になる人はウィッシュリストに登録しておくのもありだろう。最後はスイカゲームのお話。ほうほう。以前にパクリグッズが結構あるというお話もしたが、初の公式グッズが登場となるな。アミューズメント事業を展開するギーゴとコラボして、ギーゴのたい焼き総本店、デハ、スイカゲームやキナルお菓子が発売され、
その購入者にスイカゲームのオリジナルステッカーが配布されるようだな。池袋の総本店だけの開催というのはちょっと規模小さいな。好評なら全国各店舗でもありそうだけどな。こちらもギーゴの店舗限定だが、3月29日よりビーチボールやキーホルダーがクレーンゲーム景品として登場。これは普通に人気になりそうやな。スイカゲームの商標登録も完了しており、模倣品対策としてもいろんな展開は予定しているようだな。そして、スイッチでスイカゲームを楽しんでいる人はちょっと確認しておいてほしいのが。何？オンラインスコアのリセットだと。システムの都合上2月下旬にオンラインスコアがリセットされるらしい。自身の過去に出したスコア自体はデータとして残るが、オンライン上からはデータが消えるということだな。私はせいぜい3200点ぐらいのスコアだから別に構わないけど、上位のスコアを達成している人にとってはダメージでかいかもね。今のところ2月16日にこの件が公式 X から発信されて、リポストではやめてくれとかマイスコアには残るんだからしょうがないとする意見などあるが、そこまで大きな波風立っている感じはない。本当にオンラインスコアがリセットになってから、上位スコア陣のプレイヤーが騒ぐって事態は勘弁だわ。ガチ勢の皆様は公式情報を追っていると思うんだけどな。ちょっとこれは気にはしておこう。いらん炎上にならないことを祈る。さて、冒頭で花粉が気になると言ったがまだまだ急に寒くなる可能性もあるので、健康に気をつけながらゲームプレイを楽しむとしよう。よく食べてよく寝ます。このチャンネルでは有意義なゲームライフのための情報提供をしてまいりますので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。今後ともよろしくなんだぜ。